ムトルナです。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。テロップ、コンタロウさん、ハートありがとう、ありがとうございます。こんにちは、こんにちは、こんにちは、こんにちは。すごいよね、この4日間、まだ1回も遅刻したことない。すごい。いや普通かえ、すごい、どうなんだろう、普通なのか。まあでもお仕事って考えたら普通か。うん、でもこんなに眠たい、寝るのが大好きなハルピョンがなかなか珍しいことなんでね正当化するなって感じなんですけど、まあ頑張りましょう。ゴン太郎さん、ドルマありがとう。パンダさん、ピンクタコありがとう。まあ、この後はワンエフさんがありますので、私はちょっと一時離脱するんですけど。パンダさん、ピンクだるまありがとうございます。間違えた、ピンククマタワーありがとうございます。せーの、タワータワー、ありがピンククマタワー、パンダさんありがピンククマタワー、ありがとう。ちょっと iPad 置いてきちゃったので、ここに書いておきます。よし、マジピンクだるまありがとう。お仕事行ってきます。終わり頃にも星とカウントお願いします星とカウント終わり頃によろしくねここはまあ2週タイムって感じかな。そう、うん、仕事以外での遅刻がなければそれだけでも意気込みが伝わる。そうだから、リハとかがあって仕事でっていうのはマジでみんな勘弁、本当にそれだけは怒らないで本当にそれだけは怒らないで、お願いだから頼む頼むから、それでは怒らないでくれ、頼む頼む。私もね、押す前提でリハスケをこれから、リハスケを見て押す前提でこれからスケジュールは組んでいこうかなと思ってるんですけど、私の基本的になんかそれがリハが入ってるのが本当に結構まとまって入ってるのでまとまった日程で入ってるので、そう、ハルピョンまだなんか8の日のリハないのって言われるかもしれないんですけど、ないわけじゃなくて、ハルピョンが出演する曲が少ないとかじゃなくて、ママにも言われましたえみたいな、あ、それ8のリハ行かなくていいのって言われたんですけど、そういうことじゃなくて、そのまとまってそのマネージャーさんが
リハスケを組んでくださっている分、まあ、むしろその分ハルピョンが短期間でめっちゃ覚えなきゃいけないっていうのはあるんですけど、そうだとしてもあのちゃんと出るので、昼は出ないか、夜公演ちゃんと出るので、あのずっとなんかこいつ家で配信してんじゃんと思わないでください。はい、あの出るので、はい、すいません、なんなら出るのでちゃんとちゃんと出ますので、はい、ご安心ください。なんなら地起こしの曲もあるんで、ちょっと地起こししなきゃいけないのやばいんで、やばいんですけど、まあでもなんか本当にあの地起こしやばいやばいとか思えてはいるんですけど、この間の B 公演に出演できたことでなんかあの本当に自信がついてるというか、 B だけじゃなくて、この間だけじゃなくて、自分が初日だった5月24日もほぼ振り起こしだったりとかしたし、だからそれのおかげで本当に今のチーム B に入っていろいろと経験させていただく中で、その一つ一つのなんていうんですかね、お仕事っていうか、一つ一つのなんか新しいことが本当に経験にな、経験自信につながってるなっていうのは思ってて、そうだからまあ大丈夫でしょって気持ちで、いやもちろんちゃんとやりますけど、あの自信過剰にはならずに、ちゃんと心配性なのでちゃんとやるんですけど、でもそれが本当に自信に今はつながっているので、なんか改めてシンポジを覚えたりとか、あの舞台終わってめっちゃすぐ大変だったけどあの自分の初日に出演したりとかできてよかったなっていうのは改めて思ってます。ともゆきさん、マフィンさん、ハートありがとうございます。ありがとう。仕事戻ります。お仕事頑張って、ありがとう来てくれて、バイバイ、またね。そうだからみんなもね、なんかやってみるといいよ。あと8月7日の方もやばいんですけどね、ティフ何にも覚えてないんですけど、まあいけるでしょう、やってやりやすぜって感じです。何の曲をやるかな。ともゆきさん、マー君さん、ハートありがとうございます。頑張るよ。今日は35分に終わりますので、一旦。ともゆきさん、ハートありがとう。だからもう次にハルピョンがこの配信ルームに顔をこんにちはって表す時にはザ・アイドルのハルピョンが出てくるので、皆さんよかったねちゃんとお顔も作った状態のハルピョンが出てくるので、まあそれはね22時なのか18時台なのか分かりませんけれども、はい、ちゃんとアイドルの橋本春奈が登場する予定なので今もアイドルの橋本春奈なんですけど、そのまだすっぴんだし、もう髪もまあボサボサではないんですよ、ちゃんとまっすぐ、そうこの間美容室に行ったからまっすぐなんですけど、そう、うん、だからそん時はアイドルだーって思ってください髪色はなんてオーダーしたんですか。なるだけその暗めで、でもなんか真っ黒っていうよりもなんかピンクとか紫とかパープル、ラベンダー系が入った色でみたいなお願いの仕方をしました。うん、そうですね難しいよね、
ゆきちゃんさん、ピンクハートありがとうございます。髪色いい、いいですか、いい感じ。よっしゃよっしゃ。あ、くしゃみ出そう。あ、待って、爪塗ってない。え、どうしよう。今ここにあるやつを塗るか、メイクポーチに入ってる可愛い色を塗るか。今何時？あと10分か。やめよう。メイクポーチの中にある可愛い色、でもどうしよう。薄で塗っとこうかな。ちょっと薄で塗っときます、そしたら多分乾くのも早いから。そうしよう。なぎちゃんが紫系にしてた。どっちだ、髪色、爪色、どっちだ。なぎはね、明るい色の方が可愛い。オレンジ系の方が可愛い。髪色は。でも紫、髪色を紫にしたの。え、見たい見たい見たい。みんなは言っちゃダメだよ。星集めの時に行くなら OK。みんなはハーピョン見てて。ハーピョン寂しい。あ、なぎちゃん終わっちゃってるよ。残念でした。残念でした。なぎちゃん終わってました。悲しい。めいめいしか勝たんさん、ハートありがとうございます。坂口なぎさ。ツイッター。これかな、紫色。これもう紫？かわいい。かわいい。めっちゃかわいい。でも私オレンジも好きだ。でもこのか、いや、なぎちゃんは何してもかわいい。わかった。それだ。決定。終わり。終わりました。なぎちゃんは何しても可愛い。終わりました。天使だもん。目がダイヤモンドだから。なぎちゃんのところから来ました。ありがとうございます。ぜひ、多分星集めしに来てくれたんだと思うんで、星50個あげるのでカウント50個お願いします。星50個あげるからカウント50個お願いします。私なぎちゃんに君の瞳はプラネタリウム歌ってほしいんですよね。君の瞳はプラネタリウム歌ってほしい。めっちゃパンダさんハートありがとう。なぎもはるぴょんもみんな大人になったな。いつから応援してくれてる人？何もうお父さんみたいな、お母さんお父さんみたいな目線なの？まあでもそりゃそうだよね。私たちだって何も私も13から AKB にいるわけでありまして、もう大人になったよ。気づいたら8年いたわ。気づいたら8年いたわ。
当にびっくりびっくり、うん、本当にハルピョンがメガネで劇場公演に出てた頃、いつよめっちゃ昔じゃん、メガネ曇ってた時でしょ、懐かしい。ハルピョンのブルーブラックも似合う。あ、ブルーも確かに入れてみたい色かも一回。でもさ、いつもさ暖色系入れてるからさ、寒色系とかって入れれるのかな、どうなんだろう。まあ多分それもね徐々にだと思うんですけど、綺麗に入れるには。無反応アイリスさん、ハートありがとうございます、ありがとう。うん、でもね徐々にやってみたいですよね。銀次さん、ハートありがとうございます、懐かしい私がメガネをしていた時代。あん時は好きじゃなくてエイトを好きだったけど、あん時ハルピョンのことは知ってたけど好きじゃないけど今好きみたいな人もいるんだろうね、きっと。てかいてほしいな。うん、次髪色一緒にした、嬉しい。今の私の髪色、それとも多分8月中盤後半ぐらいにも行けるとしたらね、お仕事があったら行きたいなと思ってるんですけど、美容室にまた。その時に入れる色、その時に入れる色はね、何色だろうな、わかんないや。壇上読みの萌え台詞なくなったのちょっと寂しい。だからいっぱい星投げて、あなたのアットマーク以下に萌え台詞をつけたらいいと思いますはいいっぱい星投げて壇上に登ったらいいと思います頑張ってください多分今日だったらこの時間が狙い目だよ、逆に言うと。あんまり多分人が他の枠より多分少ないと思うから。竹兄さん、音符ありがとうございます。初見ではありません、今日も可愛いね、ありがとうありがとうございます、嬉しい。今日も可愛いねだって、頑張れるわこの後の生放送頑張れるわ、確実に。ともゆきさん、まくめくさん、ハートありがとうございます、ありがとうございます。君の瞳はプラネタリウム。むくみくさん、ハートありがとう。ゆきちゃんさん、レインボースター、ありがとうございます。でも別に萌え台詞として読むわけじゃないですからね、私それ名前として読むわけでありまして萌え台詞として読むわけじゃないので、皆さんご注意ください。はい、そういう名前なんだなと思って読むだけなので、あの感情が入ってないなどの一個意見はあの受理しかねますので、よろしくお願いいたしますこんにちは、やよば美人です。嬉しい、ありがとう。でもね、歯ガタガタなの私そう、でもだからね、本当は矯正したい気持ちはあるんだけど、でも刃がなくなるって考えると矯正したくなくて、そうだからね、刃大事と思ってますそうそう、あと5分、よし、爪乾いた。だから一旦ちょっとキラキラの爪にはなったので、キラキラというかその
輝きを与える爪にはなったので、そう今使ったのはキャンメイクカラフルネイズ。でも塗ろうと思ってた色をメイクポーチの中に入れたんですよ。でもうそう玄関に置いてあるから、そうそれをまあ時間があれば塗ります。衣装に合わせた色にしたので、これはねちょっとねお姉さんっぽくなっちゃう色なので、衣装に合わせた色を塗りたい。ゴン太郎さんハートありがとうございます。ありがとう。なんかさこの前までいじけてなかったいつの話だろう、いじけすぎててわかんないやごめん、いじけすぎててわかんないやそんなアイドルめったにいないけどね。銀次さんハートありがとうございます。2週50カウント完了、竹藤さんありがとう。いつの話の話だろうハーピョンいじけすぎててちょっと全然記憶ない。こんにちはこんにちは、ありがとうございますこの前がいつもだからいじけてたっていうとちょっとあれですけど、ねえって感じになりがちそうなんですよね。まあこれにも訳がありまして、そうさせてるのはみんなだよそうさせてるのはみんなだよって感じそう。あ、32分本当だ、ありがとう教えてくれて。じゃあランキング読みますよ。ありがとうね来てくれてこの時間。また18時台できるか分かんないけど、できたらやりますし、22時25分から多分やるのでよろしくお願いします。いきます。1位パンダさんありがとうございます。2位銀次アットピョンドさんありがとうございます。3位、CDH48 さんありがとうございます。4位、ゆきちゃさんありがとうございます。5位糸海さんありがとうございます。6位ともゆきさんありがとうございます。7位うららパパさん、あ待って、あ大丈夫変わってない、ありがとうございます。8位、アイリスさんありがとうございます。9位マックミックさんありがとうございます。10位ゴゴーシュさんありがとうございます。11位ゆうゆうさんありがとうございます。12位まことさんありがとうございます。13位松本坊さんありがとうございます。そしてスクレスちゃん推しさんピンクタコありがとうございます。ありがとう、やばいやばい時計が表示できない、やばいやばい、ありがとうございます。そうですね、遅くとも3時間半後にテレビ越しには絶対に富山でテレビ見てくださる方には会えるのではい、皆さんぜひ見てください。まあ、早ければ6時台に配信できるかなと思っているので、6時台にまた会えたらいいね。それでは皆さんこの時間もありがとうございました。 1F 頑張ってきます。えいえいおー、それではまたね、行ってきます。バイバーイ。ありがとう。